皆さんこんにちは、モダンタイムス店長のヒロです。ね、まあ皆さんね、コロナで自宅にね、ずっとおらなあかんということでね、なんかストレス溜まったりイライラしたりね、そういうこともあるのではないかなと思うんですけれども、なんかこう感情っていうのがね、すごく、まあ女性の方は特にかもしれないんですけど、なんか落ち込んだりとか高ぶったりとか、なんかイライラしたりとか、なんかいろいろあったりすると思うんですよ。で、まあ私はかなりの、まあ極端な、まあ多重人格に近いあのキャラクターを持っていて、いろんなちょいちょいバレてますけど、ちょいちょいバレてますけどね、あの、まあ、こうやって喋ってる、まあ私もいるし、楽しいことばっかり言ってる自分もいるし、でもすごいこう実はすごくネガティブな、ネガティブっていうか、なんていうシリアスっていう感じに、ネガティブよりシリアスな感じな自分もいたり、すごくポジティブがいたり、いろいろなんですよね。で、なんかそのそれを私の場合ね、なんで何のタイミングで切り替わるかなと思うとね、相手によって切り替わるんですよ。だから子供と一緒に遊んでる時は子供になりますし、大人として接するんではなくて、子供同士で接しちゃうところが、まあ教育みたいなところはね、まあこのお店で例えば言うこと聞かないお子ちゃまが来たりすると、親ほっといて教育に入るので、うらーっつってこうね、まあ、じゃあれですよ、ちゃんとしますよ、ちゃんとしますけど、あかんことあかんよって言ってあげなあかんなと思うときは大人として言いますけど、遊んでるときはね、子供と一緒の気持ちになって遊んだりとか、その、まあ、相手がな、どういう私を求めてるかなっていうのを瞬間にこう考えて、こう自分っていうのが出てくるんですよ、私の場合はね。で、だからすごく面白いことを言ってほしいだろうなこの人はと思ったら面白い自分やし、なんかそのまあ真剣なビジネスの話をするときにはビジネスマンとしてのなんていうんですか、こう、いやですからみたいな総理みたいな感じになるんですけど、まあいろいろですね。あと、まあまあまあ人前で喋ったりね、してる時の自分だったり、いろいろプライベートで、まあすごく、まあ、心を許してる人の前に出てくる自分とかも全然別人なんですよ。だからすごいみんながびっくりするんですよね。こっちの自分、を見た時に、ね、え、絶対嘘やん、絶対嘘やんって言われる、絶対演技やんとか言われるんですけど、演技してるつもりもなくて全部自分なんですよね。で、なんでそういう自分になったのかなと思ったら、まあ親がね、あんまり仲良くなかったので、なんか親の顔色を伺って、お父さんの前でお父さんが機嫌ようになるように、お母さんの前でお母さんが機嫌ようになるようにってやってたらね、そういう感じになっちゃったところがあるんですけどね。相手が喜ぶ自分になるみたいなところがありますね。で、なんかそのそういう自分をなんか客観的に見た時に、なんか変だなと思って、で、でもただだからキャラクターは変わるんだけど、人によって言うてることが違うっていうかのつもりはないんです。適当に合わせる時はあるけど、考えてることとか言ってることの軸は一緒で、良い、こうだと思うよ、ああだと思うよっていうことは一緒なんですよね、軸はね。だから人によってコロコロなんていうの、言うことが変わるとか、その性格が変わるとかではなくて、その表現方法が変わるだけ、その言葉遣いとかキャラクターが、まあ大体こんなんですかね、大体こんなんですけど、まあなんか、まあ相手がどういうのを求めてるかなっていうのを考えて表現することが多いですね。で、まあでもなんかそういうのが一時期ね、嫌だなと思って、考えてた時代に、5番目のサリーという本を読んだんですね。で、これね、ダニエル・キースという方の、その、
まあ、アルジャーノンに花束をっていうね、あのドラマだったり、英語もあったのが、まあ、ドラマがよくね、あの有名ですけど、あのね、ダニエル・キースのアルジャーノンに花束をっていう本を高校生の時に読んで、もう号泣して、まああのまあまあ、知的障害のある方が、まあ、薬とか研究によってどんどん知能がね良くなっていくんだけど、いずれまた元に戻っていくという、その間になんかいろんなことを恋をしたりいろんな経験をしてっていうお話なんですけど、その方が書いたね、アルジャーノンに花束っていうお話を書いたダニエル・キースの、 あの5番目のサリーっていう本を、まあ、そのアルジャーノンで感動したもんで、同じ人の本を読んでも見ようと思って、あの 5番目のサリーっていうのを読んだんですけど、で5番目のサリーっていうのは多重人格者、あの人格乖離のね、あの方のお話で、まあ、子供の頃にその虐待を受けたりとかして、そのまあお人形さん遊びをしててね、こうなんとかちゃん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 ってやってるキャラクターの違うお人形さんと遊んでるうちに、自分の中にそういう、まあ、性格というのが、違う自分っていうのが取り込んでしまったっていうかね、生まれてしまったというかっていうお話で、で、すごく朗らかな、もうすごく活発な元気な明るいキャラがいれば、すごくまあ、真面目な、こういつも読書をしていて、いつも自殺願望があって死ぬことばかりを考えている、なんかその、小説家のような、そういうまあまあ頭のいいというか暗めのキャラがいれば、ものすごくこう気の弱いおとなしいね、キャラもいれば、すごく妖艶な色っぽいっていうかね、そのまあ言うたら男の人引っ掛けまくってですね、やりまくるみたいな、そういうキャラがいれば、で、もう一人5人目っていうのがすごい凶暴で、まあ何かあったら人殺そうとするみたいな、そういうキャラがいて、でその5人に分裂してしまっている自分をこう融合させていくっていう、まあ、最終的には融合させていくっていう話なんですけど、なんかその厄介なのは、そのこっちの時に このキャラが出てる時には他のキャラっていうのはそれを把握してないんですよね。だから何が起きたかが分かってないんですよね。その自分が違う人格になっている時に何が起きたかが分かっていないから、すごくいろいろ問題が起きていくわけですね。で、気がついたら、はって気がついたらものすごく自殺する寸前やったりとかね、っていうのがあって、まあいろいろあって、最終的にはじゃあその、カウンセラーの方と一緒に融合させていこうっていう話なんだけど、ね、最終的にね、そのちょっと一人ずつこうなんとかとなんとかっていうのをくっつけていくんですね、あのキャラクターをね、その元気なキャラと、まあで軸の自分っていうのが一番気の弱い、おとなしい、まあ内気な自分っていうのが軸の自分なんですよね。で憧れている元気で活発な朗らかないつも前向きな、キャラクターっていうのがいて、その人がいつも誘導してくれる、あの他の子たちのことを教えてくれたりするんですね。この自分わからんことを教えてくれたりするんだけど、でこの子がいたりして、こうね順番に取り込んでいくんですよ、そのカウンセラーの方と一緒にね。でただその最終的にね、その凶暴なまあね、すぐ人殺そうとする、何かあったらすぐ喧嘩する、人殺そうとするね、そういう自分っていうのが、まあ、だんだんね凶悪になっていくわけですよ、その物語で進む上でね。でその凶悪になりまくったその自分っていうのを統合しなくていいんじゃないかっていう話になるんですね。でこいつを自分の中に取り入れるべきなのかと、それとも封じ込めた方がいいんじゃないかと、ね、そんな自分は封じ込めた方がいいんじゃないかっていうお話ですね。でどうしましょうというところなんですけどね、だからこれを読んでいてね、なんかこう
いろんな自分がいていいんだなっていうことをすごく思ったんですよね。私の中にいろんな自分が実際極端にいっぱいいるので、なんか嫌だなっていうのがあったんですけど、大丈夫かな自分みたいなあったんですけど、なんかそのいいんだなって思わせてくれたというか、当たり前なんだなっていうかね、いろんな自分がいて、その優しい自分もいれば、落ち込む自分もいれば、すごくこうね前向きな自分もいれば、後ろ向きというかネガティブな自分もいる、いろんな自分がいていいんだな、ね、そういうもんなんだなっていうので、逆に言ったらそういうのをうまくバランスをとっていくのが大事でね、それを消してしまうんではなくて、そういう自分を受け入れていくっていう、ああそういう自分嫌い嫌だっていうんじゃなくて、受け入れていくっていうのが大事なんだなと思って、で最終的にその凶悪なすぐ人殺そうとする自分っていうのもちゃんと取り込んでね、やっていくべきではないかというようなお話ですね。なのでまあね、いろんな人っていうのが、まあ例えばね、私と一緒にいる時には天使のようなすごくいい子なのに、私の目の前にいない時には結構毒舌というか毒吐いてたりしたりとかね。で人によってはね、私の前ではすごくいい子なんだけど、どこどこのまあグループに行くとすごく嫌われていたりとか、あるんですよね。でそれを知った時に、その周りの人もね、なんか傷ついたりとか、わあ裏切られたとか、私の前ではすごくいい子やのに演技やったんかなとか、そんなことを考え出すとね、キリがなくって、なんかその信じられなくなるじゃないですか、人のことをね。だけどきっとね、私の前でいる、まあ実際そういうね子いっぱいいるんですけど、私の周りにはいろんな子がいるんで、それで傷つくんではなくて、その子は多分私の前では本当にいい子なんやと思うんですよね。でいい子でいようとか演技して得点稼ぎしようとかではなくて、そうなんだと思うんですよ。だからそれをなんか、なんて言うんだろう、信じられなくなってしまったら、もうその子の行き場所がなくなってしまうので、私はなんかその子が私の前で見せている姿っていうのを 100% 信じてあげるというか、裏ではね、まあまあ知ってるでみたいなことをあまりね意識せずに受け入れてあげることが大事なのかなと思ったり、でそうやっているうちにだんだんその割合がね変わっていって、そのいい子でいる割合というか、天使みたいな顔をしている自分の方が8割とかになっていって、2割ぐらいがちょっと裏の顔残ってるみたいなぐらいの、まあ多分 100% とかってならないんだと思うんですけど、その割合がねこう変わっていったらいいな、っていつもいい子やな、いい子やな、あんたええ子やな、あんた優しいな、あんた頑張り屋さんやなねって声をかけてあげることで、天使みたいな部分がパーセンテージがね、いつも言われてたら、いつもやからそっちになっていってね、あかんとこはあんまり出てこなくなるんじゃないかなと思うんですよ。で逆にあんたなんかアホちゃうかとか、あんたなんかこれやでもあんたダメやなとか言いまくってたら、まあ受け入れてあげるっていうのが大事なのかなというふうに思いますね。まあ本当にね、そのずっとね一緒で、まあ家の中でねこう家族だったりね、彼女だったり彼氏だったりとずっと一緒にいるとですね、だんだんイライラすることもあると思うんですけども、そのね、まあ、いろんな自分がいて当たり前だし、でそのご本人もね、これを見てくださってる方もなんかその、まあ、子供さんに対してとか、そのパートナーに対してとか、イライラすることとかあって、そういう自分が嫌だなって思うこともあると思うんですけど、なんかそれもね当たり前なので、なんかちゃんと受け入れていくっていうかね、で、まあ、できるだけなんかその近くにいる人たちには、そのなんかこう光の見えるような言葉というか、光が
なんか太陽がね光をこうさんさんと与えるみたいに、こうそういう言葉をかけていくと、なんかありがとうとか大好きやでとかいい子やなとか、あんたやっぱりすごいなとか、なんかそのあんた天才ちゃうとか、そんなことを私はよく言うんですけど、あんたやっぱ天才やなとか、イケメンやなとか、あのもう愛してるよとかすぐ言うんですけど、そうやって言ってるうちに多分その相手はね、それが誰であれ、あのその絶対あるんですよ、いろんな面を持ってて、みんな、まあ、性善説とか性悪説とか言いますけど、みんなどんな神様みたいな人だって絶対人を恨んだり憎んだり、あの嫌な部分っていうのは絶対人間やったらあるんです。神様ではないので、人間なので。だけど 99% ぐらいそのね、もう修行なさってるのでね、こう嫌な自分っていうのをこうスンとしていられるんやと思うんですけど、それがいっぱい出てしまう人と、だけどすごい人を傷つけたり憎んだりする塊のような人でも、絶対にその人を愛したり、まあ、動物を愛したり、まあね、するような気持ちはあると思うんですよね。だからそのやっぱりそれって周りの人間がね、その太陽のような言葉をですねかけてあげるかどうかで変わっていくと思うので、でそのパーセンテージが変わっていくと思うのでね。なのでそのいろんな面があるということを、なんか自分も相手もね、それを受け入れてなんか過ごすことができたら、なんかそのイライラすることもねちょっと減るんじゃないかなと思うし、イライラした時にまあまあいつもそんなとこばっかりじゃないしなとか、あのそんな部分があっても当たり前よなとかいう感じで受け入れられたらね、すごく気が楽になるんじゃないかなと思いますのでね、一度、まあ試してみてください。ということで今日はこの辺で、お相手はモダンタイムステージのヒロでした。チェッ。